あ今度はポンチョからベストへのお着替えで軽快にお揃いくださいました。改めましてミルカーミルクの皆様に大きな拍手をお願いします。それではお楽しみください。ステージの始まりです。オンブルはノーテックという曲ですが、これこそ本当に、皆さんねご存知の曲だと思います。リクエストがあった後で時間が決まってますので、本当はもう少ししっとりした曲もねたくさんあるんです
日はもうこういう席ですから派手な曲をねやらせていただいてます。よろしくお願いいたします。あ
次にあります「オルーロ」って曲はまたさっきと同じアルマジロを使うんですけど、途中で「ヘイヘイ!」っていうキーワードがあるので「タンタラランタンタランタンタランタンヘイヘイ!」があるのでやってください。手拍子がちょっと変わってて入りますので、ぜひやってください。こんな感じで入ります。ぜひやってみてください。「
Carnaval de Quito, Carnaval de Perú. それが最後の曲になるかと思うんですけれど、また郵送が曲ボリビアの曲なんですけれど、ジョナパクタという曲を演奏させていただきます。リクエストあっても時間がないかもしれません。しました。南米という素敵な文化に触れることができたと思います。ありがとうございました。
なんでですか？恨めしそうに見てるくせに。長屋高校の帰り自転車でこうやって。電車で